いつもご視聴ありがとうございます。コージーハウスチャンネルです。概要欄にリンクを貼っておきますので、気になる方は口コミも購入の際に参考にしてください。
今回の個人満足度は100点となります。チャンネル登録、いいねボタン、通知機能、コメントなどよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。次回も見てね。